いどうもアキトントンです。雲ってコーヒー飲んだらデタラメな数作るらしい。まあ今回そんな関係ないねんけど、運動方程式っていうことでスタートントン。まあ物理で一番有名と言っては過言ではない運動方程式、MA イコール F とか F イコール MA って言われるものね。 OK、 もちろん M っていうのはキログラムで F っていうのは力、ニュートンですね。で A っていうのは加速度、メートル毎秒秒。今回はこれについて、説明していきたいねんけど、結構すぐ終わると思います。もうこれ覚えてる人の方が多いし、なんとなくイメージ持ってる人も多いと思うし、改めての知識の確認になるとは思います。この運動方程式がどういうことを表してるのかっていうのは、物を押す時を考えたらいいねんな。でこの運動方程式っていうのはまあ実験とかして見つかったものなんやけど、こういう風に最初考えます。A イコールの形で、実は考えていましたよと。はい、M 分の F やな、式変形してるだけです。はい、じゃあ加速度っていうのは M 分の F なんですよっていうのをまず念頭に置いといてください。でさっきも言ったけど、物を押すときこれで考えると、こう物を動かしたときに物ってだんだん速さ大きくなるやろ。この速さが大きくなる、まあ速度が大きくなることが加速度やんか。いける？押す力が速くなればなるほど加速する分は大きくなると。 OK？ 逆に重たいものを押してもあんまり加速しない。それを表すのはこの分母、質量が大きければ大きいほど加速しづらいと。いける？分数の分母が大きくなればなるほどその全体の数字は小さくなるからな。2分の1と3分の1比べたら分かるけど、そういうまあ質量があるものを押した時の加速の度合いを表してるのが、運動方程式やと思ってくれたらイメージを持てるかな。重い方が進まんやん、めっちゃ力加えた方が加速するやんっていうだけな。でこれ実際に実験した時にどうなったかっていう有名なグラフがあるんだけど、まあ力 F で加速度 A を縦軸に取った時に、力は大きくなればなるほど加速度は大きくなりますよ。こういう風に比例の関係になってるな。で次、質量を重くすればするほどどうなったのかなっていうのを実験したところ、質量が大きくなればなるほど加速度っていうのはこういう風に小さくなっていったと。つまり反比例的に、下がっていったっていうのが実験結果から出てんな。でこれをまとめたのがこれやな、反比例してるし、比例してるよねっていうだけ。物を押すときを考えたら運動方程式の、この式自体は理解できるとは思います。はい、でみんな実は運動方程式めちゃくちゃ使ってるんですよっていうのでよく紹介されるのは重力ね。みんな高校生になったら重力はどういう風に表現してって言われた？ MG よね。もうそのままなんやけど、 MG、 G っていうのは重力加速度よ。 OK？ だからこの A っていうのが G になってるっていうだけ、 MG なんですよ。でまあ重力は W とかで表せたりするから、はい、だからまあ重力も実は運動方程式のあれから来てたんやっていうので、まあ覚えておいてくれたらいいです。はい、まあ今回は運動方程式がどういう方程式なのかを理解を深めるために、まあ確認のために、授業動画しました。皆さんどうでしたか？まあ持ってるイメージ通りやったわとか、あそんなイメージ考えたこともなかったわ、いろいろあると思うけど、ぜひこれからもアキトントンで勉強していってください。はい、ということで運動方程式まとめノート貼ります。この動画良かったと思ったら高評価お願いします。チャンネル登録してない方はぜひチャンネル登録してください。ではアキトントン、友達に知らない人いたら広めてください。まあアキトントンは高校数学、高校英語、こういう風に物理っていうのをやってるので、いろいろリクエストしてください。バイバイ。